まあ、今年のピクチャーズさんなんですけども、今年っつってももうあと1ヶ月ちょっとしかないですけどね、ピクチャーズさん、まずね、まあ、今年運勢なんですけど、まず P ですね、ピクチャーズの P、P、P、レインですね、で、韓流ですね、で、P1、1、2、3、三角、画数三角で、P の場合、これ七福転生といって、すごく、運気が上がって、もで、次、9なんですけども、これ数字の7っていうことにも置き換えられますので、ラッキーセブンということで、非常にこれ2004年以降、非常に、運気が高まってきております。で、茶なんですけど、こちらまた後で、ちょっとまた大事な、あれになってきますので、後で置いておくとして、ピクチャーズの、あーの部分ですね、あーの部分なんですけど、これも非常に一本、天に伸びる、これ非常に、2004年以降、運気が上がってきています。そしてこの最後、図なんですけど、こちらも 1、2、3、4と、なんていうけど、こちらは8.6星、8.6星、非常にですね、2012年以降、2012年以降ですね、非常に運気が上がってきております。